さあそれでは総踊りなんですけども、この時間はですねよっちょれという曲で踊りたいと思います。結構運動会なんかでもね、踊ったりしたよっていう方もいるかもしれませんね。じゃあまあちょっとこの雨なのでぜひこのステージの上でも全然構いませんので、踊れる方よかったら、お願いいたします。じゃあ踊り子の皆さん、踊れるという方もよかったら今私が喋ってる間にこのステージの方に来ていただいてですね、よっちゃら踊ってほしいと思います。はい、今日は総踊りの時間もまだまだこの後設けております。ちょっと今まだ恥ずかしいかな、ちょっと体がまだウォーミングアップできてないなという方は手拍子で盛り上げていただいて、もう踊れるよという方はぜひこのステージの上に来ていただいてありがとうございます。はい、一緒にですね楽しんでいただきたいと思います。じゃあそれでは早速いきましょう。よっちゃれスタート。さあ途中参加も OK です。踊れるよという方はどうぞどうぞお集まりください。どっこいしょ。
はい、ありがとうございました。総踊りの時間でした。ご参加いただいた踊り子の皆さんありがとうございました。足元気をつけてね、小さなお子さんもいるので。